始まりました。誰か電話がかかってきてる。電話はかかってないです。大丈夫。はい。メールですね。はい、北京関係ないよ、清水愛のニコニコアイランド。わー、いきなり始まってしまった。はい、こんばんは。なんか今日はジェンガをやるんですけどこのジェンガ、あれ、ジェンガ映ってない。あ、もうちょっとこっちか。ジェンガ、あ、板小さいですか？はい。これでセリフを言いながら、ごめんなさい。ごめんなさい。ここ。それはまた違う。違う。ジェンガです。ジェンガです。そう。これをやりながら、皆さんから募集したご応募いただいてありがとうございます。これを、読みながら。やっていきたいと思います。なんか引いて書いてあった番号のセリフを読むみたいな、そんな感じの流れでやっていこうと思うんですけども、うん、応募してない？よいしょ。今からでも。はい、今からでも。拾えるかどうかは分かんないです。ちょうど私がこっち見てたら絶対読めないですけど、はい、そんなこんなでちょっと、あ、いきなりぬるっと始まっちゃったけど、相棒がいるんです。うっすー。あ、どうも、こんにちは。ちょっとね、聞いてくださいよ。なんでしょう。今日、はい、今日ジャムさんの歌を歌うって言ってんのに、いつもジャムおじさんとして毎週ジャムティーを着てんのに、はい、なんで今日グランドで笑うの、信じらんない。なんでですかね。ありえないでしょ。そうだ。今、なんでこれね、第3回でしたっけ、第4回、今日は第4回です。もう3回、いつもジャムおじさんとして登場して、毎回ジャムティーを着てたんですよ。そうですね。で、ジャム最高とかって言ってたのに、今日ですよ、ジャムプロジェクトさんのスキルを歌うっていう日なのに、あれ。そうですね、僕もさっき気づいたんですけど、やりすぎたのかな、まあ、そうですね、特に何も言われなかったからいいかなと思ったんですけど、あ、バッチリ気づいてた、ね、始まってから言おうと思ってた。なるほど。はい、これはもうなんかあれですね、僕んちのこう選択事情、あれにかかってるやつを順番に取ってってる結果っていう。なるほど。武道館からそうですね、ちょうど今日洗って乾いたなみたいな、洗って乾いたなっていう時期ですね。はい、すいません。今日はじゃあ、今日はロデオボーイのジャムおじさんでなく、ロデオボーイのロデオボーイですかね。一緒にロデオおじさん。すいません、罰ゲーム早いな。いやいや、全然もう愛車製品自身にあふれる感じ。そうですね、はい、そんな、決してそういうつもりは。いや、素晴らしいと思います。5年で武道館。ああ、なんか、すいません。すごい。まるで僕が武道館立ったような感じですけど、立ってないですよ。あ、でもなんか記念撮影みたいなのはしました。一瞬。舞台でやるやつ。舞台で。あれ、楽しいですよね。楽しい。すごい、やりがいありますよね。はい。そうですね。すごい、私も武道館たまに見に行ってました。桜綺麗ですよね。桜ね、この辺でも絶対靖国神社になんかいると思うんですよね。なんか神主さん、なんかお守りがふわっとしたふわっとした生きてないやつ、わかんないですけど、いそうな気がしませんか。何かがいる、なんか精霊たちが。あんまり行ったことないかも。あ、そうですか。もうすぐそこなんですよね。なんか。そうなんだ。間違えちゃって、花園神社が靖国通り沿いにあるじゃないですか。はい、靖国神社と思っちゃって、でも花園神社なんですね。そうですね。あれは靖国神社は行ったことないかも。TBS の近くのやつですね。TBS。あれ違いましたっけ？TBS の近くのやつは何でしたっけ？比叡神社。比叡神社。芸能のトルコ。すみません、全然何も分かってない。吉本興業さんの近く。北海道のラーメンの味の時計台の近く。なるほど、わかりました。わかりやすい。丸い麺とか伊勢丹とかの近く。はい、ですね。そうそう、芸能の神様なんですよ。はい、そんなこんなで、今日チャーハン作りました。なんか今日練習しようと思って、そのスキルを
お腹空いてる時に聞くとホットモットに聞こえてくるみたいな、はい、でもホットモットは確かにちょっと聞こえなくてもないですね。ホットモットぬこぬこにゃんこでも立ち上がれって言ってすごい可愛いことになってる。そうなんですよ。でもずっとずっと繰り返し聞いてたらもうウィーキャンフライがあんかけチャーハンじゃないです、ホイホイチャーハン、ずっと繰り返し聞いてたらもうウィーキャンフライがプリキュア5に聞こえてきてもう全然ダメです。もうアキャフライヘイ、ユキャフライヘイ、プリキュア5ヘイ、ホットモットみたいな。あ、プリキュア5元気かですね。聞こえませんか、ね、聞こえませんか。ずっと聞いてると聞こえるかもしれないですね。もうずっとずっと聞いてたらそうなってきちゃいました。ちょっと兄貴動画の話で盛り上がらないでください。置いてけぼりですよ。ホットモット。はい。まあ、歌はまあそのうちやりますので。はい、そうですね。まずはジェンガです、ジェンガ。ジェンガ、あ、はい、やりながら進行するんですね。え？あ、なんかやりますって言ってるのかなと思って。やりましょうよ。いやもう。なんだろう。清水愛が喋ってみた。はい。はい。はい。わー。喋ってみたやります。ジェンガします。はい。このなぜラティスさんがここにあるのかわかんない。ラブジェンガ。ラブジェンガ。合コンで使うやつみたいです。本当はなんだろうな。すごいですね。一人一つエッチな言葉を言うとか、そういう指令が書いてあるんですけど。メインのメルアドをゲット。すごい。それ引いたらすごいですね。一人選び、手を握り合う。面白いこれ。親に電話をしていつもありがとうというこれいいですね。ふきささんの親子愛。ピンゴくんの中の方が買ってきたんですか。一通りこう、ああ、なんか面白くなってきた中の一つです。へえ、そうだったんだ。まあまあ、それはもうありますね。ジェンガを買ったらラブジェンガだったっていう話だと思うんですけど。その辺も含めて、はい、僕の中の人っぽい感じですね、はい、そんな理由があったんですね。まあまあ大丈夫です、はい、じゃあ二人でやりましょうよ、せっかくなんで。僕も喋る感じですかね。はい。僕が喋るのは多分あまり需要的な感じでやったろうじゃないかって話ですね。ね、はい、ゲーム性としてこういいですよ。なんか自分が応募したセリフがどっちが喋るか分かんないみたいな。はい、うん、いいですよ。いいじゃないですか、ね、はい、ちょっと感情を込めていきたい。需要ないよだってウッスンが引いて私が喋ったらなんかゲームっぽくないですよね。そんなことない。どうだろう。まあ罰ゲームかって書いてあるのはどっちかっていうとお客さんが罰ゲーム感が。そんなことないです。いやいやいや、市長もえもえだったら、まあまあまあ、お客さんがどれを読まれるかっていう。まあそうですね。はそう、ちなみに、はい、読むセリフは、はい、ツイッターで募集をかけさせてもらって、うん、その中でこうザザーっとたくさん来てたやつを僕の趣味で選ぶ、趣味とかじゃなくてきちんと精査をして、はい、きちんと、はい、適正な検査のもと検査ウスリンを通ったセリフが、ね、ちゃんとウスリンを通ったやつが、至極のセリフ集がありますので、はいはい、それをちょっと今やってもらおうかなという。はい、どっちから始めます。じゃあじゃんけ んで最初はグーじゃんけんポン、負けた。あ、どっちか決めてなかったそうですね。じゃあ勝った方が、じゃあ勝った方から、勝った方から先ですね。はい、最初はグーじゃんけんポン、あいこでしょ、あいこでしょ、負けた。じゃあ清水さんからお願いします。あれ、私から決めたこと違うよ。あ、そうか、ことごとく僕からでしたね。今日はロデオおじさんだし。